ありがとうございました。お疲れ様でした。今日は長丁場ということでね、まあ、最初、まあ、結構チームいっぱいあるなと思ったんですけど、見てるうちに、あ、気づいたら最後、あ、もう俺は踊ってるわみたいな状態でしたけども、今日はまあそんな感じで、まあ、一個一個しっかりさせてもらったんですけども、そうですね、総評、まあ、コンテストなんで、いろいろ、まあ、振りを考えてやられてると思うんですけども、そうですね、僕が結構意識してるのは、その振りを、なんですかね、振りを覚えるだけじゃなくて、覚えて、さらにもう脳で考えないぐらい覚えて、勝手に体が動き出すぐらい、僕はやろうと思ってて、それで、そうすると余裕が出てくるんですよ。そうすると音楽がすごい広く来て、音楽に乗っていけるっていうぐらいまで行って、まあ、またその先があったりするんですけど、だからもう音楽好き、もう好きで好きで、こう、なんですかね、まあ、やりまくると、あの顔表情にも自然に出てくると思うんで、まあ、そういう、まあ、まあ、まとまらなくなっちゃうんですけど、まあ、そういう、まあ、好きなのをずっとこう、集中して演奏を持ってやっていけば、いい結果にもつながると思うので、これからも頑張っていきましょう。よろしく、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは続きまして、ミドルアクターからお願いいたします。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。出演者の方も、見てるお客様の方々も、お疲れ様です。私、3年目かな、やらせていただいて、優勝の方も、全然ひいきなしに、やっぱり、ショーっていうか、ダンスってこう、グッと来るか来ないか、だと思うんですね。そして、まあ、コンテストってなるとやっぱりいろんなものがやっぱりバランスよく、そうですね、ダンスの振り付け、構成、選曲、そしてセンスです。センスって何つったでしょうね、まあ、文化を感じてるかとか、何を表現したいのかとか、お笑いをやりたいのか、ハウスミュージックを愛してるのか、アフリカンを愛してるのか、いろんなものをミックスしたものをやりたいのか、フリースタイルをやりたいのか、で最後はやっぱりオリジナリティと、そしてやっぱりどれだけその全てを感じて楽しんでるか、そして人がグッと来るかっていうことに尽きるなって、本当に今回も非常に高いレベル、スキル持ってるチームもたくさんいらっしゃいますし、オリジナリティも、あ、この曲でこの感じいくんだっていう、新しいダンス の, 見せ方っていうのも非常にこちらも勉強になりました。でも最後はやっぱりそこだと思うので、皆さんどうぞいろんなものを乗り越えて、最後はそこでたくさん自分もみんなも楽しくなれる、ダンスという素晴らしい一つの表現、そして皆さんのアイデンティティをぶつけ合えていったら、素晴らしいコンテストになると思います。はい、でも今日本当に非常に皆さん本当に素晴らしいものを見せていただいてありがとうございました。お疲れ様です。ありがとうございました。では最後に佐藤さんの方からお願いします。お疲れ様でした。いやー、ダンスって本当に素敵なもんですね。本当に、本当にそう思います。毎回思うんですけど、まあ、振り付けしてもらった、ね、子たちはもうその振り付けを してる、ね、その先生の愛情がそんなにこもってるわけですよ、ね、で自分たちやってるところも自分たちのチームの愛がある、ね、そういろんなもの、いろんな思いを持ってここで発表して、ね、悔しいとか嬉しいとかっていう思いがここでドーンって爆発する。すごいですね、これ。本当にでもダンスってすごい全然マイナスがない、なんかネガティブがない、ね、なんかだから、なんだろうな、そのポジティブっていうか、自分の本当に体が喜ぶ、本当に楽しんだ踊ってることが本当に素敵なんだっていうのをどれだけ出せてるかによって全然伝わり方が違う。だから踊ってる時に、ああ間違えたらどうしようとか、なんか不安な気持ちとかが出ちゃうと、ちょっとそれがどうしても擦れちゃう、ね、その瞬間に体からの喜びがちょっとだけ消えちゃうんですね、これね。これがやっぱり出せてると本当に 100% 以上の力というか、なんか何かパワーが出てる。でやっぱりこのパワーってすごいダンスのすごい
素晴らしいことで、なんかただ同じ振りを踊ってもそのものの心があるとか、その思いがあるとかないので全然違ってくるので、その環境とか自分たちの思いとかどういう考えでやってるとか、ね、なんかそれですごく変わってくると思います。だからなんかまあ2人も言ってたけど、なんかそのやってることに対してどれだけ自分の思いがそこに乗っかってるかとか、一直線であるか、本当にストレートであるか、例えばね、ウエストサイドだったらウエストサイドも本当に集中してっていうか、そのまっすぐな気持ちでやる、ね、それだけでも全然やっぱり座り方が違ってくるんです。で、やっぱり何かに突出してるとすごく見てて刺激を受けるし、あ、素晴らしいなっていうところまでやっぱたどり着く。で、エンターテインメントはやっぱりそこに行かないと、やっぱり何か見て楽しい、さっきの見頃のやつは楽しいとか面白いとか素敵だとか綺麗だとか、なんかそういう強い感情が生まれた瞬間にスッと引き込まれる、なんかそれがやっぱりあるところじゃないとエンターテインメントじゃないし芸術じゃなくなっちゃうので、なんかそこを追求してやってほしいっていうか、なんかもう本当にみんなが誰もが見ていいなっていうものを真似するんじゃなくて、自分が本当に好きなことを何を言われようかまっすぐやってると絶対に分かってくれてる、分かってくれる人も出てくるし、だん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 それが全ての人に、ね、認めさせられる力がだんだんついてくるんで、それはまたテクニックだったりいろんなものでついてくるんですけど、僕思うのは初めに楽をしないで、初めに辛い思いをしてでも、やっぱり自分って何が好きなんだろうとか、自分ってどういう人間なんだろうって、このチームってどういうチームなんだろうかって本当に悩んでいろんな試行錯誤をして、最終的にすごい自分たちができたよねってなってほしいですね。自分たちがない状態でスタートしちゃうとすごい後で絶対苦労するし大変なんで、まあ、難しい、なんかいろんな方法もあると思うんで、別にこれ正解じゃないと思うんですけど、なんかその方が僕たちは見てる方としては楽しいし、もっと見たい、なんかそれ面白いね、どんなことやってるの、どんなこと喋ってるのっていうふうに聞きたくなるし、知りたくなる。でもそれぐらいのアイデンティティが欲しいと思います。特にストリートダンスはやっぱり自己表現が一番大事だと思うんで、それがあってこそのストリートダンスだと思うので、なんかそれを追求していただきたいと思います。で、今日ショーに入った人たちはやっぱりそれを持ってる人たちだと思うので、すごくなんかそれを見れてよかったです。なんかなんだろうな、暑いですね、ダンスって本当にね、本当になんかそれを見れて本当に良かったです。僕もコンテスト大好きなんで、戦うの大好きなんですよ。っていうのはやっぱり評価が出るって、なんか、なんだろうね、やってきた甲斐があるというか、それに対して何か感情が生まれるんです。悔しいとか嬉しいとかね、感情が生まれるだけでまた次に進もう、持ってやってやろうっていう気持ちが生まれるんで、それが永遠に、一生続くとなると、もうワクワクしてたまらないですよね、先生。はい、だからみんなも、どんな結果だろうが、ね、どんな風に感情が生まれようが、その強い感情が生まれるためにもうめちゃくちゃ悔しい、めちゃくちゃ嬉しいになるように、それがなんとなく悔しい、なんとなく嬉しいにならないように、本当になんか命をかけてそこにやっていってほしいと思います。そうするとなんかいろんな景色が見えて、素晴らしい人生になっていくと思うので、みんな頑張ってください。お疲れ様でした。素晴らしい、ありがとうございました。本日の3名のジャッジの方にもう一度拍手をお願いします。今からご覧の皆さん、松尾さんの皆さん、ありがとう。お疲れ様です。お疲れ様でした。今日でやっと2016年のシーズンが、5回やりましたね。ここで4回と、あと今回大阪でやりました。J リー、7位の J リーと2位のシーズンは大阪から上がってきてくれました。で、来年は、はい、九州とか北陸もやりたいなと思ってます。で、もっとだけども、そのもっともっとみんなにレベルが高くっていう意味はこう駆け上がっていってほしいんで、このコンテストに挑戦し続けて、本当に今日ファイナル出たチームで何回もチャレンジしてファイナルの切符取ったり優勝したりとかしたチームいたんですよね。そうですね、いっぱいいて、でそういうのすごい嬉しいです。で、加藤さんもおっしゃってたように、僕もコンテストすごい好きで、何回出たっていうか昔出てて、でなんかそこの気持ちをなんかこう一緒に共有、僕が主催することで共有したいなっていうのが1個ありました。で、僕はコンテストで出て、まあ、結果がついてきたこともありますけど、ダメだったことの方が多かったです。これ毎回言ってますけど、でその中で、まあ、レベルも自分のレベルも上がってたし、まあ、仕事にもなったしっていうのもあったんですけど、一番
こうダンスディレクターが特に出てると思ったのは仲間で来ました。あの今日の言ったら佐藤さんもクリバーもミノさんもやっぱりそういうところでこうダンスを通じていろんなお話したりとか仲良くなってなんかこういう風に呼ぶようになってとかいうこういうつながりができます。で今日もここ全然年齢違うじゃないですか。であえてやってます。こうやって部門を上げてくれって言われるんですよね。子供と大人一緒にやってどうなんていう結構は批判あったりするんですけど、そこはなんか大人のダンスを子供が見るでキッズのダンス見てもなんかめっちゃ勉強になりませんってなるとあると思うんですよ。僕はすごいすごいなって、まあ、振り付け師の先生が作ってるかもしれないです。子供たちが自分で作ってるかもしれないですけど、ものすごいそういう世代を超えたダンスってスポーツだったらなかなか一緒に戦えないじゃないですか。他のスポーツだったらダンスだけなんですよね。バトルでも大人と子供が一緒にできるっていう。でそれなりかつとやっぱりスポーツ性もあるんですけど、運動するんでスポーツ性もあるんですけど、スポーツと違うところはやっぱそこがやっぱ文化なんですよね。カルチャーなんですよ。でカルチャーっていうのはやっぱり人と人をつなげるんで、でもっともっとみんなが大人になってって、キッズは大人になってって、海外とか行けば、海外行けばダンス、あんま僕もあんま英語喋れないですけど、ヨーロッパ行ったりアメリカ行ったりした時はもうダンスで会話できるんですよね。なんかそういう今日はこのファイナルに集まったみんなが仲良くなってくれればいいです。この後も悔しいかもしれないですけど、だからね、地方の子もいるし、世代超えて、ジャンル超えて、僕もジャンル超えた仲間いっぱいできましたので、僕もビルアップってマニアックな感じられて、あんま仲間いないなと思ってたんですけど、本当にもう全ジャンルの友達がっていうか仲間で今だって協力してくれたりいろんなことあります。そういうふうな、そうやって自分たちも高めていく、そうやってだんだんと駆け上がっていくコンテンツしたいんで、またチャレンジしてください絶対確実に。で今日最後の自分いるって、まあ受験だったりね、いろんな事情があると思いますけど、また違うチーム組んでもいいし、なんか時が過ぎればまた組んでもいいし、チームってすごい大事なんで、あの佐藤さんもおっしゃってましたけど、僕もチームにも自分の日本でエクサはもう16年やってるんで、もっともっと多分解散することないと思う、ね、20年30年やってるかもしれないね。そういう感じで解散しないでください。今さらしないじゃん。大気持ちやるそうですね。どうせだったら解散しましたって大体びっくりします。ウィー高校生と違う。何がちゃうんだよ。そこまでで、なんか長くやるのもいいですし、またそのチーム会話してもなんかまたどこかで会えるかもしれないですか、ダンス続けてれば。でそれもなんかそこでなんか もしかして新しいつながりができるかもしれない。そういう人と人とのつながりを、大間なんか優勝してすごいねってこう上の人でね、今日何歳から何歳までしたんで、上は来年還暦まで出ましたね。そうですね、いろんな幅があって大場さんってごつもやってるんで、なんかお母さんとも出てください。お父さんも出たらどうですか。いや、いいですよ、もう全然。はい。みんなで楽しむような2つイメージにしてるんですね。で来年はもうそのコンテストだけじゃなくてショーケースでここをちょっとブログみたいにしてショーのイベントとかやろうかなと思ってるんで、まあ、みんなで楽しめるイベントも1回、年に1回、2回ぐらいやりたいなと思ってますんで、また来年も次3月また17シーズン始まりますが、皆さんのお力添えでここまで来れたと思ってますん でダンスは僕も本当ダンス好きなんでこういうことに携わりさせていただいてるんで、皆さんもっとダンス好きになって、もっとパワーをいただけたら、僕もいろんな場を提供できるように頑張りますので、今後ともよろしくお願いします。今シーズンありがとうございました。代表者はどっちになるのかな、お話を聞きたいものですが、喋れるものと違う。困っとるね。困っとるね。喋る。やめとかないよね。じゃあね、感想を聞かせてほしいんですけど、今回、そうだね、持ちづらいよね。第10位という結果になりました。今の率直な気持ち何でもいいです、聞かせてください。素晴らしいコメントです。ありがとうございます。マナ先生も今日も届きました。感動しましょう。素晴らしい。皆さん、お感謝をお受けください。ごめんなさい。失礼します。今回、第9位という展開になりました。今の率直な気持ちなんでもいいです。聞かせてください。悔しいです。悔しいですか？なるほど。こう、なんて言うでしょう。今までこう自分たちがこう頑張ってきた
ものがいろいろあると思うんですけども、しっかり、ね、僕は伝わったと思ってますので、本当に素晴らしいショーだと僕は思います。第9位おめでとうございます。皆さん大きな拍手でございます。素晴らしいです。ということで皆さんお見送りください。大きな拍手。第8位でございます。おめでとうございます。今の気持ち何でもいいです。聞かせてください。でも、ね、来年もまだまだあるんで、僕はチャレンジしてほしいなって思ってるんで、そういう温かい気持ちで僕はいっぱいでございますので、皆さん大きな拍手いただいてよろしいでしょうか。もうね、パパがね、もうすごかったから、すごかったから、もうね、その声援がね、みんなの力になったと思う。パパに大きな拍手もらっていいですか。パパ、素晴らしい。もう本当に、最強ですよ。ね、最強のサポーターだからね、みんな幸せだと思いますよ。第7位です。おめでとうございます。素晴らしい賞だと思います。今の気持ち何でもいいので聞かせてください。めっちゃ演じていた思い出ができたし、今日でこの日を終わるのが最後だったので、今日から評価いただけて嬉しいです。ありがとうございます。あんたコメント上手ね。素晴らしい。大きな拍手。おめでとうございます。素晴らしい拍手。聞かせてください。何も言えないです。なるほど。悔しい。なるほど。もうかなりの友達なんですよ、僕。なので、その気持ちもすごい分かるんだけども、やっぱり、6位っていうのも素晴らしい賞でございますので、皆さん、たたえてください。大きな拍手いただいていいですか。ということで、第6位、ウエストコースさんからおめでとう。5位入賞、おめでとうございます。おめでとうございます。今の気持ち、何でもいいですよ。聞かせてください。何言ってもいいです。聞かせてください。今日は、もう、見てて、ああ、やばいなのなっていう気持ちがどんどん重なってきて、嬉しいんだけど、でもすごく悔しい気持ちもあるので、これから頑張っていきたいと思います。なるほど、素晴らしいコメントでございます。皆さんお願いします。いいですか。かわいい。 OK、 おめでとうございます。第5位、ラジオズリオキャッシュ。おめでとう。今の気持ち何でもいいです。本当に何言ってもいいんで、好きなこと喋ってください。やっぱり優勝を狙ってたので、すごい悔しいんですけど、ファイナルに来れて、で4位っていう賞を取れたのは嬉しいので、この結果に甘んじないで、僕とこれをバネにして上に行けるように頑張りたいです。ありがとうございました。素晴らしい。またまたコメントです。ありがとうございます。皆さん大きな拍手いただいてください。拍手おめでとう。まずお伺いさせてください。今の気持ち何でもいいです。伝えたい人がいたりだったりとか、何でもいいです。思いをぶつけてくださいので、よろしくお願いします。本当に嬉しいです。ありがとうございました。でも、笑ってもらえたなら嬉しいです。びっくりした割りのジャンプだよね。素晴らしい。はい、このメンバーで第一優勝が生まれて、とても嬉しいです。ありがとうございます。はい、興奮してた割りの大人のコメントなんですね。はい、めっちゃ嬉しいです。はい、それが一番いいよね。OK、じゃあラストいいだかな。はい、お願いします。ちょっともう諦めてた部分があったんですけれども、メンバー全員で楽しかったって応援でこうした賞もいただけて幸せです。ありがとうございました。楽しいです。知ってるよってならどれくらいいます。結構いらっしゃると思うんですけど、この作品もなんかこうメンバー人事だったりとかいろんなことがあって、何回かね、長くやってもらって、そしてファイナルで見事入賞でございますから、素晴らしい結果です。皆さん大きな拍手お願いします。今の気持ち、思っていることだったりとか、何でもいいので、コメントください。お願いします。まあ、出るからには優勝を目指してきてたんですけど、この東京の市で、自分たちが評価していただけるようになって、もう嬉しい限りです。ありがとうございました。本当に頑張ります。スキンケアイドルは本当に
したいのはありがとうございます。本当に次はですね、お聞きしますよ。ありがとうございます。何でもいいです。気持ちを聞かせてください。ヨドリはもうやりきれたんで、このヤッチーの皆様に評価していただいて嬉しいです。ありがとうございました。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。そっくりだね。そっくりだね。と思いましたよね。いやもう、アウェイ戦になるですかね、ここは。もう、そうだね。そこで、この準優勝ですよね。すごくないですか。心から大きな拍手を送っていただきたいんですよ。素晴らしいでございます。おめでとう準優勝、キッス。でもね、聞こうと思ってたことを忘れたぐらいの感動です、本当に。ね、なんでもいいや。今、この3連覇っていうラナップだとね、初めてのことなの。成し遂げました、みんなは。なので、2人とも気持ち聞かせてください。すごく嬉しいです。そうだよね、もうシンプルに嬉しいよね。皆さん、大きな拍手もらっていいですか。さあ、お兄ちゃん行こうか。ね、なんでもいいよ。なんでも好きなだけ喋っていいから、どうぞ。あやの結果を先生に言いたいです。あ、そっか、先生今日来てないのか。そっかそっか、今日はママが来てるのか。そっかそっか、じゃあすいません。ママいると思うんですけど、ね、ママにちょっと一言言おうか。なんでもいいよ。ちょっと大きな声でお願いします。3連覇したぞ。そう、去年もそう、おみやすばみんな。そうなんだよね、去年もね、おみやすばみんなね、言えましたぞって言ってるわけ。素晴らしい。